だったら大きいので。寒いけど。いただきます。いただきます。今日はたこ焼き。全然あったかくない。適温になって。あれ、さっきのとタレ違うな。おしゃれなたこ焼きになった。全然マヨのかけ方がおしゃれじゃないじゃないこれ。まあでも味でしょう。まあ味はね、美味しいと思う。誰が作った？金だこが作った。銀だこ？銀だこが全部出して。もうカレッとしてるね。さっきのとまた違う。うん、違う。あっこ。あっちよや。食感に。ピント合ってる。
あ、いいよ、もう開けていいよ。こっちだ。出ていっちゃうかな。なんかちょっとこう角度を変えてみて。で1個取って、いや取ってカメラに見せて。120ml 水出しっていうのがすごいね。飲んだな。ちょっとこれ開けてみて、パカってカメラ意識してよ。覆い隠したな今。左手で開けなさい。そうそう。からの取れてる。取れてるよ。ちょっと待って。中身にして真ん中へ。チューク。お、ピントあった。粉だね。よし。じゃあ左手に持ち替えて。なんでもう全部入った。へえ。もう溶けてる。すごい。飲んでいいよ。あれをこれに焼酎を入れる。酒を入れたい。じゃあ焼酎入れますか。焼酎の紹介。祈祷師で飲む焼酎は大自然。はい。え、色変わった？濃くなった？濃くなった。1対1。焼酎だな。え？いやでもコーヒーのフレーバー？フレーバー。フレーバー？もうちょい奥かな。いつもしてやればいいか。もうちょい奥かな。その辺かな。で、もう取ってるから、あと左でな。下手くそか。あ、ドット柄か。色変わるやつ。うん。お湯入れにゃいけんもんなら。じゃああれを入れればいいじゃん。これ。はい。もうちょい奥にあって。
お来た。変わってきた。うわかわいい。変わったね。変わった。ちょっと飲んでみ。なんだろう、味がわかる。美味しい。違いがわかる。違いがわかる。そしてカラフルになったよ。すごいカラフルだね。すごいカラフル。かわいい。美味しい。コーヒーが美味しい。コーヒーが美味しい。違いがわかる。そしてこれなんだっけ？ハニバナナ。ハニバナナ。なんか腹立ってきた。なんで？脈々の態度に。かわいいでしょ。スペシャルティー。スペシャルティーコピー。Please。いや、モーニングコーヒー楽になったな。ひと混ぜ。うわ、一気に色変わるね。水で溶けるってすごいな。どうぞ。美味しい。丸穂印の肉まん。蓬莱の肉。じゃあもう丸穂印だな。蓬莱の肉。